ということで、お疲れ様でございました。お疲れ様です。まあ、とりあえず明けましておめでとうございます。本年もよろしくお願いします。始まりました。お願いします。2022年、ね、ほんまに新しい年が始まりましたけれども、はい、何かありますか、こう新年新たな何か。ないです、ね、まあそう言うやろうなと思いましたよ。向こうが勝手に書いてるだけなんですね。私が向こうが書いてるだけで、こっちが変わってるわけじゃないんで。お前ね、だって別に1週間とかしか別に経ってないし、だから何って感じやもんね、はい、なるほどね。まあでもそうか、そろそろウルドしかまだまだか。え、今年違うホラーですね。今年は違いました。ホラーだし、そうね、ありがとうございました。そうですね。でも私的にはあれですよ、いろんな何手帳とか全部新しくなるじゃないですか。まあ、ね、私去年のね、もう秋からだいぶ新しくはなってますけど、はい、今年のになってるけど、うん、でも手帳新しくなったりとか、なんかこういろんなことがこう、なんていうの、また一からはいはいっていう気持ちになれるじゃないですか、ね、それはなんか私はそうしたら、だから僕は何も変わってなかったんで、ちょっと携帯買いに行きます。ああ、なるほど。 あえての変えていこうかな。もうそろそろね、いや、もうやばいよ、はっきり言って。いろいろ、俺らも。いろいろ携帯がやばかったので。なんせ、まあ、僕はね、このホームボタンね、はい、これ丸いやつね。噂の。まだある。ついてるけど。まだあるやつ。これがないと嫌なわけですよ。あ、なるほどね。もうでも、待てど暮らせど出ませんから。あ、そのホームボタンがついてるやつが。出す詐欺ですよ、アップルさんも。あ、そうな、また次のやつ当たる、あのホームボタンつけるって言ってんの。そう、出る予定やったんですけど、今はどんなんなんですか、スッてやんの。でももう全部ないですよ、これ。フェイス ID ですよ。顔でやんの、はい、だから顔認証を今マスクしてるからみんなこうやってね、ね、認証してみたいなことしてますけど、ホームボタンがあるやつ、もうでももうダメです。バッテリー変えたけどダメです。ちなみにホームボタン変えれるよ。あるやつってどこまでがあったんですか。8まで。8まで。あ、そっか、今もう12とかね。なんなんやろな、これね、携帯さんね、78ですよね、はい、これ見てもだって分かんないですね。変えたいね。あ、じゃあ今年は僕も1日なんで余裕で持たないですか、電池。なんかわけわかんない。20% 切ってポケットしまって、ポケットから出したら 20% 超えてますよ。ポケットが充電器だから。うちも iPhone8 ですね。発電してんじゃん、使えないから。なるほどね。まあね、まあ携帯を新しくしたぐらいですかね。携帯ケースもやばいんですよ。あ、なるほど、はい、ボロボロなんで。これね、横にもこうカードが入れれるように見えるでしょ。あ、これ穴開いてるだけ。このが、そうそう、単純穴開いてるだけなんです、はい、なるほどね、まあ、やばいです、携帯、まあね、ケースも新規一点感がある、まあ、自分で作るしかないですから、ね、そうです、新規一点、テレビも見ないんで、うん、あんまりこう、そうね、お正月番組的なものもね、そうそうそう、うん、見ないしね、見ないんで、うん、唯一僕が実家に泊まるタイミングではあるので、あ、1日だけ、お正月がね、それぐらいですかね。あ、なんか正月なんだっていう、餅は食べましたけど、 お正月、まあ実家帰るとお正月気分が若干ね、はい、ありますね、はい、うちはあれでしょ、配信で言いましたけど、おせち料理を買ってあったのに元日に出すのを忘れてたらしくて、なんでか、なかなかない、なかなかないよね、おせち料理買ってあったのに忘れてたわとか言って。だからあれでしょ、今日出てるランチメニューのあのタルト、うん、もう 何回も焦がしたんですよ。焦がしたよ、なんで寝るんだみたいなね。そうよ、昨日の夜焼いてて、危ないなと思って、寝そうやなと思って、今寝たらやばいなと思ったけど、案の定寝てしまって、もともと1時間ぐらい焼かなあかんやつや、もともとが。だから1時間までに起きるやろうと思って、はい、自分で。ほんなら2時間ぐらい焼いて。黒焦げのね。真っ黒焦げですよ。もうあれは大変。まただから、もう一回だから1時間焼き直したよね、あれ。ありがとうございました。ありがとうございました。そう。でもまあ、そういうのも含めね、なんか楽しいけどね、なんかね。そう。まあ自分らしいなと思った。寝れたということですから。うん、おめでとうございます。2時間ね。ほんまや、ほんまや。そのおかげで2時間寝れました、ね。まあね、まあそうか。でもまあ特に今年感はないにしても、はい、どうですかね、今年1年これから、まあ、ね、今までどういう感じですか。確かに確かに、僕の目標は酒飲む日を少なくする、減らす、あ、なるほど、そうやね、
え、今どれぐらい のペースに乗ってるんですか？週6ぐらい。いやでも、あの僕、まあ、年始とか関係なく去年の末ぐらいに、うん、まあ、11月ぐらいに引っ越して。ああ、そうなんや。で、若干こう飲み屋街から遠くなったんですよ。あ、いいことですね、非常に。そうだから、もう雨なんて降ってたら絶対行かへんし、わざわざね。そうそうそう、まあ、それだけでも結構、住む場所変えたら飲まへんっていう、僕家で全く飲まないんですよ。あ、へえ。だからいただいたりしたら持ってってみんなに飲もうみたいな感じなんで、なんかこう、まあ本当に酒やめたい時はもうちょっと離れたらすぐに酒やめれそうやな。ほんまやね。まあ別にそこになんかお酒飲まな、何手触れるとかではない。まだないです。そこは大丈夫ですか？なるほどね。大丈夫です。はい、よかったです。まだよかった、触れてる。まあでもそれだけでだいぶね、体調っていうか。ね、そうですね。あの、いやな、このこういうトークする年齢やな。こういうトークする、ね、そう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 、健康の話とかしだしたよ。ね、でも前も、うん、前からなんかこう、お酒が美味しくない日とかはいっぱいあったんですよ。ああ、なるほどね。それをちゃんとこう、まあね、正直に生きよう。美味しくないのにわざわざ飲まんでもね。私だからほんまや、私も店始めてすぐの時もめちゃめちゃ飲んでたのに、スピリタスとか普通にショットで飲んでたのね。90何パーの90何パー、そうそうそう、別に読めてたのけど、もう途中で頭痛くなるようになったから飲まへんなって、今全然飲んでないけどね。たまに飲むとすぐ結構酔いますもんね。酔う、めっちゃもう真っ赤かな。なんかたまにこう夜、最近ないですけど、まあ、2年前、3年前とかはたまたま夜になんかこう懐かしメンバーが集まるとかあったじゃないですか。あった。その時はもう今日は飲んじゃおうみたいに飲んでた、ね、店長もね、飲んでてすぐ酔ってましたからね。酔ってた、すぐ口悪い。それが理由やな、やめた方がいい、やめた方がいい理由やな。口悪なだって私山形君に一回すごいとこ見られてもんな、あのブチ切れてる時にくっそ切れてる時にな、横でゲラゲラ笑ってはって、お前二度ともうこのステージ上がんなとか言って笑ってました、ね、横でめっちゃ笑ってはったね。なんか、まあ、仲いいから、あ、そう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 、喧嘩してる感があって、まあね、あ、まあ確かにね、あの、まあ確かに、まあ、しかもそいつもいらんこといいは間違いなくていらんこといいやね、いらんこといいで、うん、そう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 、ちゃんと謝ってるのが面白かった。謝ってたな、いらんこと言うねん、なんか舞台でライブの時に なんか言うていらんことで、なんであんなこと言うねんとか言って、そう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 、お前もこの舞台に二度とあげるかとか言ったな。ほんでもしれーっと出禁にしたのに、しれーっと1ヶ月ぐらいしたらしれーっと来たよ、普通。1ヶ月経ったらもうええと思ってるやろと思って。出禁にされない、出禁にしきれない、お互いさまで。まあまあまあね。まあね。まあ喧嘩はできるっていうのはね、いいことかもね。まあ、そうですね。はい。ポンちゃんはどうですか？ありがとうございます。まあ僕は今年、ソロが来月出るので。うん、うん、うん。そうやね、ほんまやね。いよいよやね、もう1ヶ月やん。ドキドキ、もうあれか、やることはやっ、あ、もう終わってます。もうあとはもう最終仕上げをお任せする感じが、はい、いや楽しみですね、そっちも楽しみですね。もう、うん、いろんな準備というか、はい、ね、いや、まあ、進んで、あんまり僕そんな準備しない、あ、する方じゃない、しない方がいい感じになるほど、なるほど、なるほど。いやでも楽しみ、そう、私たちもそうですよ、もうみんなもう手配済みですよ、はい、ありがとうございます。そう、行くぞっつって、なんか今年はそうやってスタッフも含め自分もやけど、はい、ね、あちこちいろんな、はい、あのライブにね、顔を出せたらいいなと思っておりますので、はい、あちこちね、そのこれを見ていただいている皆さんもですね、あ、ヒロさんたちがモダン一同が来てると思ったら、ね、ぜひ声をかけていただきたいなと思いますか。四十になるわけですからね。いやー、どうですか、四十なんかあります、その四十になるなっていうか、それも一緒、年明けと一緒です。なんかそうかそうかそうか、そうですね、感覚的には勝手に、はい、勝手にみんなが言ってるだけで、僕らは普通ですね、もう今まで通りの、はい、でもなんかこうその、まあ、40とかなの全然いいけど、うん、40になったらこういうもんやろっていうのを言われたりとかすんのが腹立つな、うん、あー、なるほどね、不惑
不惑とか言うもんね、不惑の40代って言うもんね。まあまあさ、まだ39なんですけど、僕はまだ1年言うよ。まあ、まだ一応ね、1年言うよ、早生まれでよかったなと思い始めるタイミングですよ。ずるいな、ずるいな、そうやな、ほんまやな、ほんまやな。まあ、僕も、周りは40の年なんですけど、今まだ39ですから、はい、まだ、あと2ヶ月は楽しめる、はい、まあでも、確かにでも男性にとっての39と40って、やっぱりなんかある感じはしますけどね。何か、まあ、女性はもちろんあるけど、まあなんかそうですね、プラスなとこだけ、うんうん、そうね、持っていければなと。そうね、確かに。だから私いつもまあ言うけどね、男性は本当に40代になってこそ輝くと思っているのでね、今年は1年さらに輝いていただきたいな。いい味出せればなね。いや本当に思うよね、それはもう本当にそう思う。今までのね、なんかやってきたことがこううまくね積み重なってという年代なのではないかなと思っておりますので、はいはい、ね、今年1年も、はい、楽しみにしておりますので、また1年間よろしくお願いします。はい、ということで、はい、今日は新春のプラットさん第1回目の、ね、はい、ランチライブでございました、はい、またねこれからも、次は15日がポンちゃんのソロがあって、29が PV 先行発表ですかね。はい、はいはい、と、まあ、続いていきますので、はい、でまた来月は誕生日ライブやるんか。誕生日ライブやるでしょう。やるよね。ここまで来て40やらへんとおかしいでしょ。やらへんって言われたらちょっと赤いちゃんちゃんこかも。お前ね、40この日だけは赤い靴で出ますね。なるほど、いつも赤いけどね、全身赤でいいんじゃない、いいんじゃない、その日は赤なんやろね、まあいいか、はい、ということで、本年も1年間よろしくお願いします。ということで、フラットさんでした。ありがとうございます。